お家で歯を打つ子供は多い？シャボン玉石鹸プレゼンツ、ハグハグ。電話ごっこが大好きというおしゃべり上手の渚くんは1歳4ヶ月。今回ママとパパからこんな相談が。息子が部屋の中を走り回るんですが、転んで歯をぶつけてしまいそうで心配です。注意することなどあれば教えてください。お答えするのは日本小児歯科学会専門医、二月子ども歯科の二月正人院長です。家での転倒で歯をぶつけたという事例は20年前と比べて2倍以上に増加しています。理由としては畳からフローリングの過程が増えたことが考えられます。また上の前歯の外傷が圧倒的多数で、特に1歳頃の男児に多く見られます。この年頃は歩き始めなのでバランスが保てません。テーブルの角にはラバーをつけたり、プレーマットを敷くなどして怪我を予防しましょう。はい、あと傷つけたのが乳歯でもその後の永久歯に影響は出ますか？3歳頃までで重症の場合は影響が考えられます。例えば打った歯の色が黒ずんできたら、神経までダメージを与えていることが考えられます。その場合は永久歯との生え変わりがスムーズにいかなくなる可能性があります。なので永久歯の入る頃まで定期的に歯科医に見てもらうことをお勧めします。小さいお子さんはお母さんの知らないうちにどこかで歯を強くぶつけていたということもあります。痛みを訴えていなくても時々お子さんのお口のチェックをしてあげてください。はい、転んだ時はおでことかだけじゃなく口の中も怪我してないか見てあげないとなと思いました。番組では子育ての疑問、悩みをお持ちの出演者を大募集。 TNC ハグハグからご応募ください。